はい、どうもしゅうです。今日はね、新しい焚き火台をちょっと購入しまして、で今からね、火入れとちょっと使い勝手のテスト的に軽く近場で焚き火をやっていこうと思ってますので、今日も一日よろしくお願いします。焚き火の方なんですけどね、このシーズンぐらいにはよく行くようになるんですけども、いつもね持って行ってたのが、愛用してたのがユニフレームのファイヤーグリルっていうやつなんですよね。それがね結構焚き火台としては優秀で、ね、しっかりしてますし、大きさも結構あるんで焚き火するのにもいいし、料理とかするにも適してるんで、もう本当にね、車とかで持って行ったりとかする焚き火台としてはすごい優秀だと思います。いかんせん僕バイクなんでね、バイクで持っていくにしてはやっぱりちょっと大きすぎて重すぎるかなっていう感じで、なんやかんや一応ね積載の方考えて工夫して持っていくようにはしてたんですけども、やっぱり重さと大きさが結構面倒くさくて、いちいちねバイクとか積むん考えたり運んだりっていうのがねどうしても億劫になってくるんで、軽くちょっと焚き火行こうかなっていう時にもうちょっとこう取り回しが良くて、なんか持っていける焚き火台があったらええのになーってちょっとずっと考えてたんですけど、コンパクトになってくれるのが一番いいんですけどね、あまりにもちょっと小さい焚き火台っていうのもなんか面白くないですし、華奢でちょっとフラフラするような焚き火台もちょっと嫌ですしね、畳んで持っていく時にパーツがねやたら多くて面倒くさくガチャガチャするのも嫌やったんで、なんかその辺をいろいろ考えててなかなか手出しにくいなっていう感じやったんですけども、でその辺ちょっと見ながら、やっぱ今更なんですけども大人気の東京キャンプっていうとこから出てる焚き火台ですね。これの方がやっぱりこれが一番無難でいいかなっていう感じになって、今年はもうとりあえずこれ買ってやってみようかなと思ってます。その東京キャンプのね焚き火台の構造上結構ね灰が下に落ちそうなんで、最低灰受けプレートみたいなのがなんかいるなと思ってて、で連れとかに聞いたらね、もう100均のトレーとかでいいよ十分やって言ってたんですけども、やっぱりちょっと熱かかるとこやし、ずっと使っていくもんやから結構しっかりしたやつがいいかなと思って、専用のプレートも一緒に買いました。って言いながらちょっと見た目もやっぱり全然あるんですけどもねとりあえずコンパクトさはねその灰受けのプレートと焚き火台なんかはもう A4 サイズの2枚合わせて厚さ5センチもならんぐらいかな、なんでもうマジのシート下にもすっぽり簡単に収まりました。なんでだから今からちょっと使い勝手とね薪の感じはやっていくかな。で薪もねちょっと今日会社の方からちょっと大きめの廃材持ってきたんでね、それ切って使ったりとかちょっとしてやっていこうと思ってます。ではまた後ほど。
はい、やってきました。東京キャンプの焚き火台、いいですね。もうほぼほぼ100点ちゃうかな、僕のこの要望に対してのことは。もう大きい薪も使えますし、結構しっかりしてて、何せコンパクトになるし、片付けも楽やったしね。でこれはもうちょっといいですね。これからかなり愛用していくようになっていくと思います。でまあちょっとだけ難点言うと、すごいね、風の影響を受けやすいで、風きつい時とかにちょっと火が流れたり、火の粉がすごい飛びやすいかなっていうのがありますね。あとはあれかな、料理するんやったらね、湯沸かしとかは別にね、バンバン火炊いたらいい話なんやけど、ちょっと炭でじっくり肉焼きたいなとか、火の調節が難しいかもね。ちょっと高い位置のまま下げれないんで、その辺ちょっとまた加工して、なんか調節できるようにしたらさらに便利かなっていうぐらいですかね。まあ100点です。で、収納袋の方もなんか中と2口分かれてて、ちょっと入れるところが別個にできるんでね、プレートの方とかは、余分な耐熱手袋とかね、トングとか火吹き棒とか、ああいうやつちょっと閉まっても、ちゃんと閉まってましたし。で、焚き火台本体の袋の方はね、もうちょうどの大きさでできとんでね、もしかしたらこう使っていくうちにプレートが曲がってちょっと湾曲してきたりしたら、結構口がきれいには閉まらなくなるような感じかもしれません。まあその辺ね、なんか持っていく袋をまた考えてもいいかなと思ってます。であとオプションでなんかもうすごいいろいろ出てるみたいで、そのさっき言ってた料理の高さの調整用の低いやつとかね、なんかそんなのいろいろ出てるみたいなんで、最初からなんでそれつけてくれへんかってっていう話ですけど、あとその風よけのガードとかも売ってるみたいなんでね、なんか足していってもいいのかなと思いながら、まあちょっと工夫して使っていけたらなと思ってます。では今日はもうこんな感じで終わっていきたいと思います。ではまた次回の動画で会いましょう。じゃあね、バイバーイ。